爆笑問題カーボーイ。さあ、ということで、スペシャルウィークと今日は、ゲストを来ております。改めてご紹介しましょう、本日。三村正和、改め。いやいやいや。改めてないです。サンダーズの三村正和君。よろしくお願いします。はい。知ってる、サマーズになって初めてだって。バカルディの時に来てんだよ。どんだけ冷たいんだよ、お前。この番組。いや、だって。二人で。そこまで、すげえ呼んでないじゃないですか、俺を。いや、呼んでた、俺も何じゃ散々呼んでんだと思ってんの。そんなに、二回ぐらいしか言われたことないから。うん。まあね、ただ、あれなんだよ。バカルディか、サマーズになってからもやってたでしょ、TBS ラジオね。あ、そうなんです。今ね、やってたからね。うん。そう喋ってたんだけど、木曜日俺らで、火曜日爆笑さんの時があったんだ。あった、あったんだ。ね。その時かな。だって一緒にさ、イベント出たじゃん。そうそう。覚えてない？で、はい。出た。それで。で、伊集院が来ねえって言って大騒ぎして。そうでしたっけ？その時、かごちゃん、ついちゃんとか。かごちゃん、ついちゃんがタバコ吸ってた。いや、タバコは吸ってないんだ。吸う前。本当にもう、ミニモニの頃に。矢口がなんか、そう、矢口とかが、いや、分け合いの。本当に分け合いの感じで、それこそミニモニみたいに来てて、で、イベントやったんだよ。そうそう。それで、その時にまだ、その、何々かよが、まだブレイクしてない頃。はぁ。あ、そう。ちょうどね、屋台船でね、久本さんと、アッコさんの、番組ある。テレビ。テレビくん。テレビ。テレビマン。あれをやってた。そうか、ぐらいで。まだ。俺も、あれ、すげえ悲しかったんですよ。そうそうそう。その話を。テレビかぶさせられて。そうそう。で、ディレクターが止めらんないから、話止めるときに、俺の腰を押すんですよ。テレビの腰を押す。押すんだ。あの愚痴をね。そう。楽屋で散々言ってた。散々言ってたの。それで、その時に、俺らは、その、三村のそれが面白いって言うんで、無茶ぶりをしてたの。はい。みんなで。で、三村つってみんなで、じゃあこの会場、突っ込めみたいな話になって、会場が、ドーム上とか丸かったから、丸かよって言って、俺らすげえ笑ってたんだけど。会場どんな感じだったんだろう。うん、わかる。会場どうだったのかな。横浜アリーナだよ。アリーナ？そう。丸かよっつって言って、俺らすげえ笑ってたのは俺記憶にあんねん。で、その後にその何々かよがどんどん流行り出すっていう。あ、そっかそっか。そう。そんな前ですね。そのぐらいだもん。そうですよ。うん。高見沢さんに犬かよって。失礼だな、お前。よく言えるね。すげえな。犬かよ。犬じゃないだろ、全然。人でしたね。人だよ。プードルみたいだからね。ちょっと上品な。そうプードル。一瞬みたいな、でも犬か。いや、わかるわかる。妖犬ね、妖犬。絶対妖犬。うん、わかるわかる。そう、だからそんぐらいね。そうだよ。の頃から、久々です、本当に。21世紀初めて来たんだ。うわー、嬉しいですね。不思議だよね。もう、だって、同期じゃない？はい。だから最初に、あったのは、ライブショーミーでしょ、おそらく。ライブショーミーだね、日テレのな。まあ。まあ、それからラママみたいなライブも。ラママ。でもね、バクショーさんデビューしてからが本当は早いから、案外そっから俺ら半年遅れぐらいでこう来てるんだけど、ほぼでも会ってないんですよ、最初の頃。最初はね。最初の頃は、だから、ちょっと、それこそ半年ぐらい俺ら。俺ら本当の同期はキットカットと横浜。そう。でも、どうなんだろう。が本当の同期だから。ホリプロが始めた時。カットと横浜は、まあ、いじりお母さんがね。いじり、いるけど、俺らは先輩ですからね。だから俺多少後輩なんだと思いますよ。だからそれはもう、年単位というよりは、あ、まあ、ほんと半年か。まあ、1年とかわかんないけど、そんぐらいのレベルだよね。松村くんだってそうだもんね。松村くんもそう。松村くんはね、俺、本当の同期でしょ？だから半年なんだ。半年後輩だけなんだよ、言ってみる。だからほぼ同期なんだよ、それ。ね、よく考えて。でも、あの時って、サイクルがちょっと早くて、ライブショーミー5週勝ち抜きっていうのが、俺らと、接待と、テンションと、本邪魔か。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 石塚さんともう一人誰か。いいから、もういいよ、いいよ。いいから。あ、つまんねえやつ。大石慶三やってんだよ。いいんだよ。ちゃんと今度も、本当に出んだから、人の結婚式にちゃんと。4人揃って。大石慶三で？そうなの。そうですよ。大石慶三のスタッフなんか今のところね。いや、俺ラジオやつは中野さんって。そうなんだ。大石慶三揃うの？多分揃うんです。それすごいね。そういう話すると気まずくてしょ。そうそう。だから、あの辺が、もうちょっとチャンピオンみたいんで、レギュラーになってて、その、半年後にバカルディが若手で
来たから、はい、ちょっとその先輩感があるんだと思うんだけど、うん、ほとんど時期的には同期。まあほぼ同期ですよね。うん、ただバカルディの登場はもう、あの時はもう衝撃でしたよね。そうそうそう、コントでね。なんでこいつらこんな最初から完成度の高いコントを、そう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 、やってんの？違うんですよ。ね、全然何にもできなくて。だろうな。よほど予想できたね。今見るとそう思うけど。だから、口数の少ないことをやればバレないんじゃないかっつって、ほぼ喋んないコントをやったんです。だってあれはでも、そうか。バカウケだったろ。うん。うん、そう、ちょうどね、それこそ同期ズビームがいて。ズビームがいて。ね。で、ズビームはおしゃれな。もうそう、ちょっとおしゃれな感じやったんだけど、ね、それをもうちょっとこう。もう、大衆向けにしてもらったんだよな。そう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 。そういう演劇っぽくはない方にした感じのイメージがあったよ。うん、だ演劇ができないから、もうなるべく口数を減らす、減らすで、ほとんど、うん、動きだけ、動きっていう。そう、だからその時から、三浦のキャラ、今考えて違うもんね。すげえ突っ込んでない、ね、突っ込んでない。うん。うん。そうだもんね。だから突っ込みができないから。それがこの突っ込みの人になるんだよ。天才だよな、三村はやっぱりな。すごいよね。何がきっかけで変わったんだろうね。いや、三村は天才だよ。うん、天才だよね。あの、本当にどうしたのかな、それ。どうしたのかな。いやいやいや、つってさ、なんでわざわざ、いやいやいや。ね。何なんだろうな、この。でも、嬉しいは嬉しいんですよ。うん、間に受けちゃうからね。嬉しいですよね。天才だよ、やっぱな、ね、そう、だからそれから、もう我々と20、もう、7、8年目だもうそうっすね。そんぐらいでしょ？だよ、うん、ね、うん。そうだよね。でも何十周年っていうのはちゃんと、二人でなんか意識してます。ここだっていうポイントとかって、わかりにくくないですか？わかりにくい。わかりにくいですよね。ただ、俺らは、あの、スマップと同期っていうのが、88年。あ、でも俺もそういうふうに覚えてます。そうそうあ、そう、お前。88年。88年って。88年だ、俺ら。俺らだって、あとミスチル、ミスチル。ミスチルもそう。88年なんだって、結局。俺もなんかそういう覚え方。そうそうそう。いや、それでいいんじゃないの？それで、その時マー君とかが生まれてんだぜ、あの世代。はぁ。88年。ハンカチ王子世代、あの世代いるじゃん。もあれ、生まれた時が88年だから。そうか。じゃあ、マークの親父が仕込んだのは、そうだね。俺ら結成の、あの夜か。ちょうどラママに見学行ったろラママに見学行ったろ俺ら。あの夜あの日ぐらいに。マークの親父とお袋は。そうだよ。それで、マークだって11月に生まれるから。そうか。あれほら、1月ぐらいに行ったじゃん、俺ら。ずっとあの日だ。ラママに。あの日なんだ。あの日だ。そのマークが。マー君が誕生する今日親父になった、マー君が。ちょうど、ね、時間的にあの、チャチャが出てきて、あの、小西さんが、そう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 、肩にぬいぐるみに乗せて漫才やってた時だ。肩にぬいぐるみはえぐみだろ。いや、小西さんもやってた。やってたっけ、そんな。そうだっけ、うん、すげえな。うん、そうだ、マー君、子供生まれたよ、はい、それで。なあ、そんなマー君が父親ですよ。神の子、神の子。ね。あ、三村くんに質問の。あ、三村に。まあ、なんかちょっと、三村くん来るんで、はい、あの、リスナーから言う。三村でいいの？三村じゃなくて三村でいいの？もうだ、長い付き合いだってずっと言ってんだよ。だってね。ね俺、これ三村を間違えた人は、あの人しかいないんですよ、ね。誰だよ、もうお前もう、ほんとダメだな。あの子スッて出ないと面白くない。もう来てんな、お前。面白い人なんですよ。間違えそうな人なの。誰なのリップアップの、島崎さん。島崎さん、まあ、どう間違えたのが、俺当時、超不満勇気ってずっとやってたんですよ。バカルディ時代。はいはいはい、ね、でずっと、三村さんですって、NHK じゃない、NHK でも、アナウンサーの、アナウンサーの方が、お前壊れかけて言ってんのに、フジテレビの番組じゃなかった。そうですね、フジテレビでしょ、うん、アナウンサーって言おうとしたら NHK アナウンサーは NHK で、NHK のアナウンサーじゃないってことね。俺この間手が出てこなかったよ。これなんだっけっつって。でもほんとすげえわかるんですよ。ドライヤーが出なくて台風って言ってたり。本当にね。本当そう。だから、この間ほら、歯舞い呼べなくてって、はいはいはい、政治家の人いたじゃん。そうそうそう。あるね。あるよ。あんだよ。あれは別に歯舞い石子だもん。読めないわけない。わけない。知らないわけないんだけども、うん、一瞬出てこない、ね。ドアスレね。ドアスレ。そうそうそう。っていう。うん、ね、うん。それで何それでどうしたの島崎さんが、アダムちゃんが、ずっと、三村言ってんのに、三村くんは、
ちょっと俺恥ずかしいんですよ。先輩だから、訂正もできないし、オンエアされなきゃいいなって思う。ね、三つ村っていうか、そっか、なるほどね。そんな読み方すんだな。うん、質問が来ました。ラジオネーム、天夏。はい、太田さん、ジーパンの下にガーターベルトを履いてる人。履いてるわけないだろうか。まだやってんの？まだってなんで一回目とかない。ゲストのツイッター。ツイッターでよく炎上してるでしょ。お前相当問題。酔っ払って変なこと問題児だろ、お前。あ、だ酔っ払って、うん、なんかちょっと気になったことをつぶやいたら意外になんか騒いでんなっていうのは、たまにあるんですよ。絶対向いてないと思うよ。そうかもしれない。とかに、うん。三村さんはテレビ番組がきっかけに、ツイッターをずっとやり続けてますが、はい、ツイッターのいいところと悪いところを教えてください。まあいいところはですね、うん、まあちょっとこう、フォロワー数が何百とかなってくると、うん、ちょっと面白写真撮れた時に、うん、例えばこの3人スリーショット撮るじゃないですか。うん、そうすると、反応がブワーって返ってくるんですよ。その反応が、もう面白いほど数がこう、なんていうの、お気に入りとか、リツイートとかが、数がわーって増えるのが、夜中一人でこうやってニヤニヤしながら。まあね。そのニヤニヤが後に炎上するんだけど。それで調子に乗ってなんかいろいろ言っちゃう。はぁみたいな。さっきまでお気に入りみたいに言ってくれたのは。何で炎上したの？何でって、なんかね、炎上ってことでもないんですけど、なんかこう、なんかの日に、うん、こんな日にそんなセクハラみたいな。うん、あ、お前セクハラでまず、あれだもんな。そうです、あの、おっぱい触っちゃったやつが、あったよ ね。おっぱい触るのも仕事のうちみたいなわけわかんない。なんか、ずっとしたら、なんか、ちょっと、日取りが悪かったのか。なんかね、世の中的には結構もうちょっとこう、ナーバスな日だったのかな。そうです、そうです。ナーバスな日だったので、あの、こんな日に不謹慎な。なるほどね。そういうことは、まあでもあるよね。それあるよ、そんなの絶対。誰がどうツイートしたって絶対、ね、文句言う立場の人はいるもんね。神さんは必ずなんかそういう時に限ってチェックしてるから、うん、あ、そうなんだ。いい加減にしないよ、みたいな。怒られて。うん、もう家で。家で炎上しちゃって。家でそう。携帯いじって写真撮ろうもんなら、それツイッターにすんのって。いやいやいや、しない。これはただ単に撮って、はいはい、みんなに見せるようなんだけどって。もう全部に警戒されて。大竹にも。大竹にも。お前はもうツイッ、はい、お前のツイートのせいで俺んちは離婚しそうになってるって。なんでよ、何どういうことよ。いや、ただ単に、大江まりこさんと、この間一緒に飲んで、うんうんうん、大竹と、うん、ツーショット撮って、うん、大江と大竹。センテンススプリングみたいなタイトルで。バカじゃないの、お前。バカじゃないの。なんか大竹の神さんがどっかから仕入れてきたらしく、大喧嘩。そうなんだ。女子アナ同士だもん、難しいよ、そりゃ。え？あ、そうそうそう、大竹の奥さんも。大竹の奥さん、女子アナだから。そっかそっか。それで大江ちゃんだから、そっか。シャレになんねえよ、三村バカってなって。そりゃそうだ。怒られました、久しぶり。そうなんだ。大竹に怒られました。大竹の怒ね、もう、もぎけんいちどりだけど。はい。さあ、ということで、CM に続いて、いよいよ、三村バーサス田中による、真冬の大ツッコミ祭りでーす。火曜ジャンプ、爆笑問題カーボーイ。火曜ジャンプ、爆笑問題カーボーイ。さあ今日の火曜ジャンク爆笑問題カーボーイは、ゲストにサマーズ三村くんをお迎えしまして、うん、スペシャルウィークやの企画をやります。おじさんタイトルコールお願いします。真冬の大ツッコミ元気ないわ。本当に本当にこれまあテンションめちゃめちゃやる気できてるんだ、ね、そうなんだ。もう腕まくってもう臨戦態勢入ったの。すげえ腕まくっちゃってるよね。 CM 中に腕まくりそうですね。そういうことだ。いやこの真冬の大ツッコミ祭りがあるってことは、はい、やっぱりこう携帯いじくってるとニュースになって出てくるんですよ。あ、そういうのあんだなって、うん、誰にも聞かなくて俺は知ったから。あ、そうなんだ。よしやったの。誰にも聞かなくて知ったらってマネージャーも教えてくれた。お前仕事として知ったんだ。携帯で知ったの。携帯で知りました。最初はね。すごいね。だけど誰にも言わずに秘めて今日臨んでますから。なんでか誰にも言わずに秘めて言っていいよね。どういうどういうこと。さあということでスペシャルウィーク恒例の企画ツッコミ祭りも今回で10回
目なんですね。もう今までもなんかいろんな人、はい、もう誰が来たっけ、まあ、つく、まあ、岡田とか、サンドウィッチマン、小峠、前回小峠でしょ、うん、で、サンドウィッチマンの伊達も来たし、はい、柴田とか、堤下とか、ね、もういろんなつくみ、つくみじゃないと、劇団ひとりとかつくみじゃないやつも来て、結構、うん、いいメンバーです、ね、いや、すごい、いいメンバー来てるよ、もう本当に。うん、もうすごいメンバーが来てるんですけども、うん、今回10回目で、はいはい、スペシャルでございます。スペシャルで三村ってことは、はい、もうね、ええ、田中さんとの対決だそうですが、ええ、もう田中さんに勝てば、はい、東日本ではナンバーワンの三村、はい、東日本って東日本っていう、はい、JR じゃないの、はい、JR 東日本もうそこツイッターでやり取り僕してますからね、一般の方と。あ、そうなんだ。もう田中さんに勝てば俺はもうナンバーワンです、ええ、いや今の時点でナンバーワンだよ、田中には勝ってるもん、ええ、噂されてますがって言ってますけど、的確に、ええ、的確に突っ込むのは俺は田中さんだと思ってます。いまだに、あ、それはね、ね、確かにね、ボケを発見して、突っ込む、俺もうスルーしがちだから、だから、ね、だからそうなんだよね、ボケなんですよね、受けてない時無視する、このボケ弱いなっていう時にスルーということで、これとにかく今からですね、はい、まあ三村宛て、田中宛てにですね、ボケが10個入った手紙、あら、これがまあリスナーが送ってきてる、ね、誰からの手紙かはそれぞれいろいろ架空の人物もありえますからね、うん、相方の大竹さんかもしれないし、いろんな、うん、まあボケが10個入った手紙がありますんで、大竹さんの場合はもうそれでもボケじゃないですよね、大竹の手紙として俺は受け取ればいい、そうわかりました、はい、うん、なのでもう絶対、あ、今ボケたと思ったら即座に突っ込んでください、はい、で、あのピンポンブーがありますからね、その都度突っ込みが合ってるかどうか、余計な、余計に突っ込んでもダメなんでしたっけ、まあまあまあね、でも別にいいです、あとで出すのは全然 OK です、自由、うん、自由にやってます、でも勝ちたいから、勝ちたいのね、まあだけど一応まああの突っ込んだ後にいろいろ言うのは構わないです、はい、ただスルーもブーってなっちゃいますからなるほど、はい、な、一応気づいてください、ね、わかりました、はい、気づきます、ボケてないのに突っ込んでます、そうそう、ボケてないのに突っ込む場合もあるんですよ、そうですよね、たまにあるでしょ、あります、あります、ボケてないのに、うん、そんなわけねえだろって事実だった数字があるじゃないですか、うん、なんで眼鏡かけてんだよって今田中さんに言っても、いや俺普段かけてるし、ね、カメラがねみたいな、そうです、では行きましょうか、はい、じゃあまずは田中選手、はい、ラジオネームうすしお、はい、まあこれ田中さんのこれが基本形ということで、あ、もう勉強になりました、はい、勉強になりますまだ何にもやってないまあおそらくね、そうです、おそらくこんな感じっていうのがわかるからね、太田さん、パパとしての毎日をエンジョイ中の田中さん、はいはいはい、ツイッターが毎日炎上中の三村さん、ね、田中さん、ね、おめでとうございます、ああそういうのもそうやってるですか、ね、合ってないか、うん、いや合ってるよ、あ、だそうだ、この間9さんまで会ったけど、そんなに喋れない、遠いんだよ、遠いんだよ、まあ、あのセットマジすごい、あれきっかけで影響力すごいですね、二人。俺らが何回言っても治んなかったのに、治ったんすよ。治ったの嘘俺らの時や。すごい、いや、あれ以来、スタッフが反省したのか。そうなの少し低くなった。低くなったのやっぱね、そういう人がね、たまに来て意見言ってくんないと、俺らマジしちゃってる。そうなんだ。あれ、遠いところすげえブームしたからね。遠かないないしね。声が。あれ、トーク番組なんだからさ。そう。そうじゃないけど。クイズ番組なんだ。ほら、危ねえ、突っ込めねえよ、もう。石坂浩二さんから田中裕二、はいはいはい、ボケが10個入った手紙です、はい、田中くん、お久しぶりです。あ、お久しぶりです。この度はいろいろとお騒がせして申し訳ない、ね、いやいや、とんでもない、そんなね。今日は喋り方を忘れてしまったので筆を取ったし、いやいや、喋り方は覚えてるはずですよ。忘れたわけじゃないでしょ、カットされてんだから。あれは確か爆笑問題とは昔レギュラー番組を一緒にやってたんだよね、はいはい、そうですね。僕は黄門様で二人は助さん勝さんだけど、水戸黄門じゃねえよ、恐ろしがいよ、世界ごってに神殿っていう番組だよ特に加藤サリに人狼を渡されたシーンは印象に残ってます加藤サリ出てねえから、だから黄門様じゃねえんだっつってんだよ水戸黄門以外にも様々な作品に出させていただきましたが、まあそうですよね、一番思い出深いのは、うん、名探偵金玉市光眼シリーズの犬神家の一族金田一光助シリーズだろうがよ、なんだよそれ、金玉市って俺じゃねえかそれ水面からズボッと二本足が突き出た死体や、はいはい、個性的な声と不気味なマスク姿のザワチンは、ザワチンじゃないからね、スケキヨね、ザワチンじゃない
また俳優の仕事だけじゃなく、うん、バラエティの仕事もたくさんしてきました。あ、そうですね。最近ではテレビ東京の、うん、海運何でも探偵、鑑定団にて、うん、軽快なトークで毎週お茶の間を大爆笑させて。いや、それがねえんだよ、だから。その軽快なトークが全部カットされてんだろうから。しかし残念ながらこの度、22年間勤めた司会を、降板することになりました。降板するなよね。降板はしないでしょ。降板ね。原因は、週刊文春の不倫騒動です。それじゃねえだろうね。あんたそれじゃない。ベッキーじゃないんでしょ。そうじゃないよ。田中君。はい。またお会いする機会があったら、はい。鬱憤を晴らすように、はあ、いっぱい喋らせてもらうから覚悟してね。あ、まあまあまあね、はい。その時は田中君も石坂さんじゃなくて、うん。大橋巨泉さんのように僕のことを、ヘイタクちゃんと呼んでくれ。ヘイちゃんだよ。懐かしいな、ヘイタクちゃん。顎のとこだけなんか書いてますから。おいじゃあまたよろしく。石坂球児コーチ。いや、球児だと石坂コーチな。おお、完璧。素晴らしい。完璧だ、ね。これ分かりやすかったね。パーフェクト。これ分かりやすかったね。いやでもね、そうじゃねえよ。それ、スケキヨだよとか、ちゃんと、訂正を、頭に、どっかの片隅に、常に置いてある、金田一耕助の下り。はいはい。だって、俺はあれ、スケキヨはね、できないな。スケキヨこの人が毎日やる。俺は、ほぼ毎日やるから。毎日やるから、スケキヨ。もう片隅じゃないんだ。片隅じゃない、真ん中にあるんですよ。真ん中に。もう、石坂って言った時点でもう、スケキヨが浮かんでる。用意されてる。用意されてる。リスナーも知ってる、リスナーも知ってる。スケキヨ好きなの知ってる、太田さんが。さあ、三村選手。はい。ラジオネーム、あなたのチンポ、お褒めします。ユアチンポ。褒められるよ、チンポじゃないわ。そこはまだ、まだ、まだですね。ちょっと、もう、かかっちゃって。悲しい、悲しいツッコミだったな、今。褒められるようなチンポじゃないわ。なんで怒ってんだ、悲しい。怒ることじゃないでしょ、太田さん、三村さん。夏になると真っ黒に日焼けする人、こんばん。そんな、三村だ、それは。俺だよ。ね、うん、まだですね。まだ、まだ、怖え。テレビ東京アナウンサー。あら。カノンエリから。ああ、一緒にね。一緒にね、もやもや入ってる。三村正和でボケが10個入った手紙。うん、はい。どうもこんばんは。三村さんにはいつもお世話になっております。いやいやいや、そんなね、一緒にやってますから。まだ誰だか分かんない。とりあえずまだ誰だか分かんない。いや、これ大丈夫や。でも、まあ、一応大丈夫。そんなことを言ってるじゃん。田中さんも。言うけど、言うけど。しょうがない。テレビ東京アナウンサーの、加納天明です。エリだよ天明、加納天明、お前、素晴らしき、写真を撮る形。素晴らしき写真を撮る方でしょ。素晴らしきってなんだよ。私と三村さんは日曜日に放送されているもやもやサマーズで共演をしております。そうなんですね。もやもやサマーズ、うん、略してももやまです。もやもやだよ。ももやまはあれだよ、時代だよ。時代だよ、それは。時代あれ。私はもやもやサマーズの二代目アシスタントなんです。あ、そうですね。そういえば前任の方がとっても素敵な女性だったので、うん、当初はプレッシャーで夜も眠れませんでした。寝れ。別にボケじゃないからね。あ、そうだったんだ。ボケみたいな言い方して。寝ろよ、夜は寝ろ。いや、寝たいけど。寝れって感じ。寝れ。本当に素敵ですよね、うん、大江千里さんって。大江千里さんはお前、歌う、素晴らしき歌う歌う。大江マリコだ、大江マリコ。素晴らしきは何なんだよ。全部それで片付け。私は小学校6年生から高校2年生まで、うん、アメリカで暮らしてたんですよ。そうなんですよ。ですよね。だからついつい英語が出ちゃうんですよね。うん、ボンソワール。いや、フランス語ですよ。いや、フランス語ですよ。ああ、びっくりする。いつも三村さんは私のことを雑って言うけど、はい、私だって女の子らしい一面もあるんですよ。あ、そうだったんですか。例えば、こう、ねえじゃねえ。うんこって言ってんじゃねえ。
少年ですよ。小三、小三。少年。そうそう、少し前に行われた好きな女子アナランキングでは、なんと、うん、私が堂々の6位にランクインしたんですよ。確かそうなんですよね。いやー、自分で言うのもなんですけど、もう完全に大江千里を超えましたよね。だからそれ素晴らしき歌手なんですよ、大江千里は。ちょっとタイトルが出ないけども、その、メガネの、メガネの。メガネのな。私はもや様の他にも、ネオスポという番組をやっています。やってますね。三村さん見てくれてますか？たまにね。ネオスポはどんな番組かというと、うん、新しいネオなスポイトを特集する番組です。違うわ、スポーツ番組だわ。ネオなスポイトなんかそうそう出ないからね。10年おきか昔からも決まってんだよスポイトは。新しいスポイトな。確かに。そうだ三村さん、はい、今度私は初のエッセイ集を出すんですよ。あ、なんか聞きました。タイトルは半熟アナです。そうらしいですね。売上目標はでっかく、うんうん、ピース又吉さんの稲葉を超えたいと思ってます。火花だよそれ。稲葉書かないわ。どういう話だよそれ。ビーズだよそれ。ピースじゃなくて。なるほど、俺そういうことだ、うん、発売日には私自らお渡し会もやるので、三村さんもぜひ来てくださいね。ああ、来れたらね。あ、差し入れは現金以外受け取れないので、三村さんも気をつけてくださいね。それお前ダメなやつだよ。現金はダメなんだよ。ジュジュはダメ。それではテレビ東京アナウンサー佐野ペリーでした。誰だそれ。佐野ペリー知らねえよ。あ、素晴らしきから難しいですね。いやでもいい感じだったな、汗かいちゃった。汗かいちゃった。どこがあれだった、引っかか。ああ、略して桃山です。桃山正解なんすか、あれ。もや様でしょ。あ、そうか、もや様だよ。もや様だよ。もや様だよ。これもや様って言ったつもりだったんだよ。もやもやって。もやもやって言ってたよ。あずち桃山時代か。まあ、それはね。それのがいいですね。あれさ、そっか、あれ、ビーズの稲葉だったんだね。これはね、でもそう書いてない。書いてはない。でも、だからピースとビーズでもそういうことだよね。似てますね。ね。こっちには物置かって書いてある。稲葉の物置。あ、じゃあ、偶然だよ。だから。だからすげえ発見ね。すげえ。ピースの村によっていい、もっといいボケになった。いい。あれは、ビーズの方がいいよね。なるほど、ね。ビーズのあの、うん、ギターの方は伊勢に似てるよな。松本さんね。それこそグラミー賞取ったね。なんで俺さ、ビーズ、たまたまテレビ見たら、あれなんで伊勢が、ギターって。そんなわけみんな似てました。そんなわけ似てんだ、伊勢に。さあ、田中選手ですね。はい。大竹ネーム、アンケイヨーかよ！うん。ね、アンケイヨーっていつもね、送ってくれる方がいいんですけど。はい。大田さん、田中、こちこち、おちんちん。うん、そんな今、こちこちじゃないぞ、別の状況で。ふにゃ、ふにゃふにゃふにゃって。いや、それはそうでしょ、普通。ふにゃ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 だろ、こちこちだっておかしいだろ、ね、ふにゃ。いや、もうちょっと本番中だっつって。もう中折れ状態今。何言ってな。ゲストの痛風金玉さかず。金玉さかず、痛風もおかしいし、金玉さかずもおかしいし。これ何なんですかこれ。これは、これ挨拶ね、前振りですね。枕。大田さん、で、俺のことをなんか。で、田中さんへの手紙なんですよ、これ。あ、これは田中への。まはい、多分このそうなる。そう言ったじゃないですか。これ何回戦やんのこれ。何回かやる。できる限りやる。時間まで。怖え怖え怖え。時間まで終わったと思っちゃった。終わるわけ。一回しかやってないだろまだ。何回かやりますから。田中。はいはい。桑田真澄から。あ、桑田真澄から来た。爆笑問題田中へ、はいはい、僕が10個入ったって感じ。うん。田中さんこんばんは。こんばんは。元読売ジャイアンツのクワガタです。クワガタじゃないよね。クワタって言ってるよね。クワタ松見さんね。最近野球の不祥事が多いですが、僕は野球人気は絶対に復活すると信じています。まあまあ僕もそう思ってますよ。田中さん。はい。僕は復活する方に100円かけますけど、田中さん。それがダメなんだよ。賭博だぞ。賭けがダメだったんだろうがよ。僕は野球を通して素晴らしい経験をたくさんさせていただきました。そうだよね。特に思い出深いのが高校時代です。うん。名門 B 地区学園に行って BL だよ BL だよ B 地区学園甲子園出れねえよまず
1年生の時に全国ほくろ甲子園で優勝。そんなじゃねえよ。ほくろの数だったのかよ。そうじゃねえだろうがよ。田中さん、はい、甲子園といえば、はい、あの人ですよね。そうだね。イニシャルが、うん、K の、うん、ほら田中さんも、うん、一緒にきよききよきよみやきよみやもそうだけど、お前の時は違うだろうがよ。え、清原だろうがよ。何なんだよ一緒に言わせて。怖えよこれ。俺もどんなボケかもわかんねえし、言っていいのか悪いのかもわかんねえし。僕も当時似たような名前の人物と甲子園で回りくどいなもう活躍し、そうだよ、僕たちコンビはツーツーレロレロと呼ばれています。AK コンビだよ。なんでそのまんま東になっちゃうんだよ。おかしいだろお前、ツーツーレロレロって。彼はものすごいバッターで、そうだよね、ホームランを打ちまくり、うん、他にもなんか別のものを打ちまくって、いや、やめなさいよ、その覚醒剤だけども。やめなさいよ、それは本当に。僕はピンチの時、マウンドに置いてある白い粉で指をこすらせている。やめなさいよ、なんか。それ、俺らの漫才のネタと被っちゃったからね、それ。彼が走ってきて、桑田、うん、その粉どこで売ってるんや。いや、だから、老人バッグだっつってんだよ。と激励してくれたことを、今でも覚えています。長くなりましたが、はい、今も今後も野球を好きでいてくださいね。はい、それではクワマンより。クワマンじゃねえよ、桑田真澄だろうが。クワマンもそう考えたら相棒が出たな。よく考えたらな。そうなんだ ねクワが、クワの相方はもうやばい、結構やばいかもしんないね。クワの相棒ちょっとやばいね。いや、腹棒やばい。いやいやいや、やばくないですよ。あの人も桑田だからね、言ってみればね。そうだね。さあ、三村選手です。はい。お願いします。これはちょっと、やりやすいかどうか。なんだろう。わからないです。ラジオネーム、うすしお。うん。うん。ひろみさんから来ました。あら来た、ひろみさんから来た。うん、これはもう、どうもどうも因縁のね。因縁のっていうかね、普通に。俺だってほら。喋ってますけど。結構さ、いいとものさ、特大号のさ、楽屋でさ、嫌いな芸能人言い合うときあったじゃん。うん、いやー、そんなときなかったじゃん。大炎上する。昔ね、もう10年ぐらい前ね。あったんでしたっけ？ね、いろいろこう、一人ずつこういろいろ言ってね。ええ、だもうほら、仲直りした、ね。そうですね。その時言ったのかな？ひろみさんからサマーズ三村へボケが10個入った手紙。はい。はい。おい、三村調子はどうよ。なんか、まあ、久しぶりです。どうも。お前ってはさ、長い付き合いになるけどさ、うん、本当にいろんなことあったよな。そうですね。最初お前らと名古屋でキャインと一緒にレギュラー番組やってたんだよね。ああ、やってました、やってました、うん。そういえばお前らのコンビ名まだ、長半コロコロだったよね。長半コロコロはあいつらだよ。坂道コロコロコロじゃなくてあっちの方。バックス、抜群。抜群が一瞬血迷ったんだよ。血迷ったんじゃない。その当時から、三村は俺のことが、口臭がきついという理由で苦手だったらしいな。言ってねえよ、そんなの。誰と間違えてんだよ。何だったんだ、それ。その後、例の、エジプトの闇事件が発生。心に深い傷を負ったお前は、俺が司会を務めていた番組にオファーしても出なかったよな。何にも言って言っていいかわかんないわ。その番組とはキャブラーブームを起こした大人気番組、うん、アドマチック天国。ボキャブラだよ。アドマチック天国は芸人そんな出ないわ。街の方中心の番組なんだ。素晴らしい番組だよ。オファーを断られた時はなんで呼んでるのに来ねえんだよって思ったんだけど、まさかお前がタモリさんと共演 NG なんて夢にも思わなかった。タモリさんじゃないよ、ヒロミさんだよ。いや、おかしいでしょそれ、俺が言うのこれで。あの番組にはその後売れっ子になったコンビが多数出演していて、まあ、爆笑もそうだけど、底抜けエアライン、U ターン、アニマル帝団もみんな今コンビで頑張ってるよね。微妙だよおい。え、コンビ別れたよ全部。全部別れたのかな、別れてるね。別れてんだよ。
お前と再びテレビで共演したのは、おととしの、笑って許してグランドフィナーレだよ。笑っていいと思うよ。笑って許してはあれでしょうよ。歌でもあったし、番組、歌だよ。アッコさんの歌だよ。歌の音っちゅお前がスピーチで、タモリさんが外れの回ですかと言ったときは、俺も思わず笑っちゃったよ。言ってねえよ、外れの回だ。タモリさんが外れの回なわけないでしょ。したら、いいとも全部外れた回になっちゃうでしょ。ヒロミさんがいたい OB が、外れの回っていうふざけた言い方をしたんですよ。まあ、でもこうやって、和解できてよかったよ。はい。はい。そういえば、三村のことも、とかも今年で結婚してから20年になるらしいな。あ、今年、そうですね、なるんですね。俺もラママと結婚してから22年が経ちます。ちょ、待って、なんつったの俺もラママと結婚してから20年。ラママと結婚してないママだよ。ラママ劇場だから。ラママはライブハウスだ。やっぱり夫婦円満が一番だよ。お前も奥さんの中村ひとみを一緒で。大竹だよ、相方の嫁さんだよ。みゆき俺の嫁さんはそしていつか一緒に番組やろうなおいおい焦げんなよ焦げんなよお前うん怖がってるよ確実に今度はいっぱい褒めてやるからさ、はい、そんじゃあまたヒロミ号より。ゴーさんかずーっとヒロミさんかと思ってたよ、B21 スペシャルの。何がダメだったっけなんだっけな。口臭がきついっていうのは、ツッコミがきつい。なるほど。ツッコミがきつい、ね。難しいな、これは。あれ難しいね。何を聞くの口臭そんな理由じゃねえよってなっちゃうよね。うん、ツッコミがきついか、うん。うん、そうですね。あと、まあ、笑っていいと、あってね。あとは合ってたね。ああということなかなか汗が出る回汗出る回ね俺さヒロミさんの俺全然知らなかったんだけどあのそうフィナーレの時までそんな確執があるとかいやいやでもボキャブラが始まった時はそういう理由でもないんですよあのボキャブラは別にな あ, そうですあそこでダジャレのやつはもう出ないっていうことだったねそうだ確か、うん、まあそうですね、うん、一旦 CM はい、はい火曜ジャン爆笑問題カーボーイ火曜ジャン爆笑問題カーボーイさあ今日の爆笑問題カーボーイはですね、真冬のツッコミ祭りということでサマーズ三村くんをお迎えしてやっておりますけども、はいまた質問のメール質問が来ました、はい、三村さんへの三村、はい、三村アダモちゃんラジオネーム新宿赤ずきん、うん、今こいつ面白いなと思う芸人は誰ですかとああ三村が認める芸人若手みたいな若手でも、うん今、まあ、若手だな。こないだそういえば、演芸って、演芸グランドスラム。そうそうそう。見てた。俺ら面白かった。面白かった。いや、そうとしか言えないでしょ、そんな。あれ、見てて、うん、なんだっけな、スチコ。ああ、あれ何や、あれ面白いっすよ、ね。俺らは全然知らなかったけどね。なんかもうコテコテ大阪すぎて、俺もう爆笑しちゃって、何回も見ちゃってるんだけど。面白かったね。え、あれ、女じゃないんでしょ。あれ男の人でしょ。男二人ですよね。男の人。だ最初は、新喜劇なんだ。新喜劇なんだよ。ギターと。だ 最初全く知らなかったから正直、うん。本当になんか女の人なのかなって一瞬思って見てたら、うん、あ、喋り出したらあれと思って。俺も年末のなんかお笑いのさんがいっぱい出るやつにそれで出ていただいた時に、うんうんなんかベテランっぽいけどなんだこう面白いなって思って。うまいよね、やっぱね。うん。あと石焼きも歌ってる人。その前に、7時からなんかやっ俺そこ見てないんだよ。ああ、これから、若手の若手のやつ若手のやつ。で、石焼き芋の歌でね、今ね、うん、子供たちにも人気が出始めてる。いるんだ。なんかそれが、ちょっと俺の心に突き刺さって。そうにハマった。3回ぐらい見ました。
あ、そう。俺、ロッチが面白かったんで、中岡。俺、ロッチが面白かった。中岡が面白くて面白くてさ。たけしさんの真似をしてる中山秀さんみたいな。そうそうそう。あの、すげえ甘い。そうそうそう、もう、どうしようもない。もう、本当にどうしようもない、親父。バカ野郎。まあ、だって言っちゃったりなんかしないとかしても、あの、中岡うまいんだよ、あれが。面白かったもんね。本当に笑った、俺、あの、言っちゃったり。あれ、別にこの世界にいるから面白いってはなくですよね。うん。多分。いや、世間的にも。そう、だから、そうなんだよ。わかる。そこは俺らちょっと裏笑い的なもんあんのかもしんないけど、楽屋的な笑いも俺ら、あんのかな。だからっていうのはあんのかな。神さんも、あれ面白いって言ってたから、素人だから。そう、面白いのかな。面白い。なんか、あれうまいんだ。あの雰囲気が、声量とか、あんぐらいの、なんか、怒鳴るでもなく、ね。隣のやつに聞こえれりゃいいんだけど。ね、面白かったんだよね。ラジオネーム、甘夏。うん。太田さん、タイタンガーターベルトを履きこなす人。だから、なんぞ今日ガーターベルト一回も履いたことないわ。ゲストの小沢一郎さん、こんばんは。三村だわ。多少似てるって言われたことあるけど。やったよね。やりましたやつ。小沢一郎さん。田中さんは、昨年2児のパパになりました。はい、突然になったら、あ、突然生まれてきたのあれ。知ってるでしょ。ね。先輩2児のパパである三村さんから田中さんへのアドバイスありますか？あ、なるほど。うん、いくつ俺もだってもう、もう大きいでしょ？育てじゃないもん。うん、もう今度、高校卒業するのと、小学校卒業する。18と12ぐらい。そうです、18と12。もう大学生？女の子、そう。女の子？うん。大学生ってギリ言えてよかったって思う。ギリギリ受かったんで。うん。うん、あ、受かったの？よかったね。大学受かったね。いや、この、はい、かった、ね、大学生だ。大学生です、ね。女子大生だ、じゃあ。ね、そうですね。と、すごい。中学ですか。ね。うん。中学。もうだからもう下は男の子？下は男です。女男です。女男はうちもそうですよ。女男。8歳、4歳ですけどね。あ、じゃあ、まあまあ似てますね、この。まあまあ、そうです。まあまあ似てるね。あの、いや、女男で、年齢の距離感。8歳、4歳と、18歳、12歳だから、まあまあ似てる。ああ、そういう意味。そうそう、だから顔が似てるとかそういうことだよ。顔は知らねえよ。俺も見たことないです。知らないでしょ、それは。ね、でもさ、すごくない ?10? いや、そうです。女子大生。そうですよ。でもまあそうなるよ、ね。どうするとか、もう話してんの？将来どうするとか。将来どうするは話してないですけど、東京オリンピックの頃にはお前、なんか、就職してるはずだから、好景気なんじゃないぐらいは言ってますけど。なんだよ、なんだよ、それ。バカな親父だよ。バカな父親。好景気なんじゃないぐらいって。え、息子は、お笑いとかさ。見てますね。見てるけど、うん、もう全然そういう、親父の仕事とか、そういうのは見ないし。うん、ああ、そう。普通に、ネタ番組を一緒に見るぐらい。若手が好き、みたいな。ラッスンが好きとかそういう。ラッスンが好きでもいい。だったらほら、斎藤さんです。とか、ああ、トレンディエンジェルね。まあ、それは普通だよね、それがね。どうすんだよ、お前芸人になったやつ。でもね、お前は難しいかもしんないよとか一応言いますよ、その。今多いし、人が。経営多いし、人が多い。そうだな、ね。どうするお前、息子は芸人になりたいって言ったら。いや、別にそれはダメとは言わないかもしれない、ね。お前にダメなんて言う権利ない。なんだよ。お前が聞いたんだろうがよ。なんだそれは。ラジオネーム、新宿赤月。今一番セックスしたい女性芸能人。誰ですか？え、質問？質問です。バカだー、質問です。バカでしょ。こんなドストレートの、こんな、居酒屋でやる。居酒屋でやる番組。公共の電波でね。そうだよ。言ってどうすんの？それは。言えよ。言えないじゃあ、イニシャル。それか、今、ゆうかも無理だったんだろ？で、じゃあ、ゆうかは妹みたいな。ゆうか狙ってたろ？まあ、完全に。妹みたいな。深田恭子ですかね。同じやねん。ホリプロじゃねえ。ホリプロで。同じやねんけ。深田恭子なら会えないから。会えない。バラエティ出てこないから。会えないから。案が違うから。急に大人になっちゃって。急に大人になって。
ラジオネームニート2年目、略して N2。うん、あ、ちなみに田中さん誰ですか？山口萌えって言うしかないでしょ、そのタレントなんだから。あ、じゃあ俺も山口萌え。じゃあはいいよ。太田さん、田中さん、そしてゲストの三村さん、こんばんは。三村さんは、加納栄子さんとの共演が多いと思うのですが、はあ、この度の加納さんとの多角関係について何かご存知でしょうか？俺ね、うん、あの、ポンコツサマーズって土曜日の夕方、うんうん、地味にテレビ東京でやってんですけど、あの、ちょうど、あの、何でしたっけ最初にメール。川本誠？はい。うんうん。が、うん、お前本当に人の名前全然出てない。そう。ツイッターして、はい。で、あの、私の彼を取らないでください、みたいな。どっかのスポーツ新聞が、うん、その相手は加納栄子じゃないか、みたいな、うんうん、出た記事の日の、ロケの模様っていうのを、うん、俺リアル、普通にスタジオで見てたんですよ。うん。うん。1時間ごとというか、うん、数分単位で落ち込んでいく。あ、もうわかるんだ。ごくんならニュースが伝わってくるわけ。車内で、じゃあゲームやろうとか、やってるのに、窓の外見て、ぼーっとしてんの、あいつ。お前仕事ダメだろ、それ。仕事は仕事でちゃんとやって。いやー、まあ、それどころじゃなかったんだろうな、きっとな。刻一刻と事件が大げさになっていってるっぽい。まあね。そうかそうか。どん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 大ごとにどんどん広がってってるから。その間にも多分その加藤サリからもきっとメール来たりとかさ、きっとあったじゃないのいろいろ。食事のシーンとか、飯食いますっつって、天丼痛い、美味しいっつって、一口でやめちゃう。喉取る。絶対一旦止めた時とかもうすぐスマホチェックしたんだよな。いや、もういろいろもう、まあ。回ってる最中にカメラの死角でやってる。嘘マジ？いや、それはダメだよ。ダメでしょ。それはダメでしょ。かかね、マネージャーとの連絡とかですかね。なんかやってっから、大丈夫こいつって。へぇー。あれ多分その日なんですよ、それ。そうなんだ。その後あった？その後会ってないから。会ってないか。だからもう、でも、続々とこう、私もって、出てきてさ。でも、もうなんか、多分、もう、俺でもね、あれ、あんだけさ、みんなもなんか笑ってる話だし、全然ね。可能もさ、なんか、あんなしょぼくれた感じで出てこなくてもさ、いいと思うけどね。ごめんなさい、やっちゃいました、で、そういうんじゃないか。それこそ変な話、ベッキーのこととかもあったし、あんまりヘラヘラしてると、今度それで、あいつって多分、そうと言われるかもしんないっていうのもあるかもしれない。今ね、ここでヘラヘラしてない。うん、からね。そうだよね。うん、うん、まあ ね。それはそうなんだよね。ね。ただ、まあ確かに、六股とかになってくると、もう、ヘラヘラはしたいくなるんだろうけど、したら、それは、それで多分ね。うん、でも、まあ、ちょうどいい加減の羨ましくない感じが良かった。女がな。そんなこと言うもんじゃないし。それはひどいでしょ、皆さんに。そうそう、ね。ということで、一旦 CM でーす。火曜ジャン、爆笑問題カーボーイ。さあ今日のカーボーイはサマーズメミラ君と共にお送りしております。さあ、はい、豆のつくば祭り戻りましょう。再び、はい、田中選手です。はい、ラジオネーム貧血満載。うん、おお、西田敏行さんから。西田敏行さん、すごいですね。爆笑問題田中へ、はい、今日石坂浩二とか西田敏行大物俳優から、大御所のね俳優さんから、僕が10個ある手紙です。はい、いやー、どうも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 。多少さ、モノマネみたいに入れてくるけど、それ気にしないでいいんですよ。気にしないでいいんですよ。さっきのヒロミさんも、なんか若干やってるから。若干やってるんですよ。ええ。それはあるんですけどね。いやー、どうもどうもどうも、こんばんは、西田敏行です。あ、どうもこんばんは。いやいやー、照れますね、手紙なんて。あ、そうですかね。まあまあ、そうですね。今回ちょっとクオリティ高い。高い。さっきのヒロミさんより全然似てる。いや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 。笑いすぎじゃねえか。手紙なんだからねえ、おかしいでしょ手紙は。すごいよ、正解だったんだね。正解だったんだね。いやー、田中さんお元気ですか。あ、はい、元気やってます。いつもご活躍を拝見させていただいております。 ありがとうございます。いやー、しかしあれですね、特に話すことがないです。メールだよ。手紙を送ってきたんだろうが。そりゃそう、そんな接点なんからね。西田さん、何回かお会いしたことあるけども、
まあ、せっかくなんでね、田中さんともっと仲良くなりたいな。ああ、そうですか。ありがとうございます。よかったら今度に一緒に風俗行きませんか、風俗は行かねえよ。そんなで仲良くなりたくないよ、あなたと別に。ああ、すみません。ちょっと私はあのスケジュール立て込んでおりまして。なんて断ってんだよ。なんで自分で誘ってきて断ってんだよ。当分休みがありませんでした。休みがないのかよ。だって誘うな、だったら。何泣いてんだよ、今度は。残念だな。残念だなじゃないでしょ。せっかく、田中さんと仲良くなれるチャンスだったのじゃ。いや、他にも仲良くなることはできるよ。本当に申し訳ないな。独りよがりすぎるだろ、さっきから。おっぱい触りたいな。おっぱい触りたいのか。じゃあ行ってこいよ、一人で。風俗にでも何でも。そういえば、田中さん、はい、猫がお好きなんですね。あ、猫大好きですよ。あ、私も猫大好きなんですよ。そうなんですか。猫いいですよね。いや、いいですね。いやー、猫はいい。いいですね。猫はいいです。具体的に言えよ、どこがいいとか、どういうか、かわいいとか。いや、しかし、田中さん。はい。猫ってね、いいんですよ。何も発展してんじゃねえか。分かったよ。俺はいいと思ってんだから。言えって、どこがいいとか、そういうこと。参っちゃったな。参っちゃって、こっちだよ、参ったの。気まずいな。気まずくって、気まずいことでもないけども。手紙だからね、言っとくけど、これ。そもそも田中さんと大して仲良くない。ね、今さら言うなよ、だから。あ、すいません、すいません、すいません。これ違うんです、違うんです、違うんです。何が違う、何が。ただ、その、つい、本音が漏れてしまう。本音だから問題なんだろうが。言うんじゃねえよ、本音をそこで。また泣いてるしよ。な、情緒不安定すぎるよ。大丈夫か、西田さん。参ったなぁ。参ったよ、本当に。参ったなぁ、田中さん怒ってるだろうな。いやいや、怒ってるわけよ、それは。悪いことしちゃったな。いやいや、別にそこまでじゃないけど、泣くほどじゃないけど、すいません、すいません。どうしろが許してもらえない。いやいや、別にそこまで怒ってないですよ、別に。困ったなぁ。マジ泣きかよ、お前。どんだけマジで泣いてんだよ。ああ、おっぱい触りたい。おっぱい触れてるのが結局、おかしいだろうがよ。というわけでさよなら。何の仲間ねえよ、これ。西田敏行、風俗の待合室より。待合室、風俗にいたのか。お前はもう。ああ、何これ難しい。いや、すげえ。いや、難しくね、うん、これ全然。だって内容がないですもんね。何の内容ね。明確なボケゼロだからね。雰囲気ボケだからね。全然これは高度ですね。これ高度、これめちゃめちゃ高度ね。だんだんこういう高度になって、こんな高度なの怖いよ、これ。それでは三村選手、はい、ラジオネーム、それはちょっとです。うん。うん。風邪をひいてる人から。広いな、おい。今結構いるぞ。風邪ひいてる人からね。うん、サマーズ、三村正和さんへ、ボケが10個入った手紙です。こんばんは。どうも。私は、3日前から風邪をひいてしまいました。大変ですね。咳も書いたの、ね、咳も書いたの、文章に。長いよ。1日一歩3日で咳と何をかけたんですか。1日5本って、ね、それにしても夏になって風邪になって布団で横になってると、子供の頃に風邪を出した時のことを思い出してしまいました。何を何だと何だと今言い分かんねえぞ。風を足した、風を足した、引いた、だ引いた。風邪は引くんだよ。さすがに風邪足すやついないんだよ。高度だよ。子供の頃、僕が病院で痛い注射を我慢すると、優しかったおばあちゃんはいつも帰りに道にあるおもちゃ屋さんで、うん、注射に似ているからという理由で、うん、天狗のお面を買ってくる。似てるよ。どういうことだよ。毎回天狗のお面買って。注射に何が似てんだよ。僕はそのお面が大好きで。好きだったのかよ。真冬になると、うん、全裸になって、うん、股間にお面をつけて、うんうん、使い方違うよね。近所を走り回す。使い方が違うんだよ、だから。頭にかぶんだよ。頭っていうか顔。そしてまた病院に行き。そりゃそうだよ、風邪ひくわ、全裸でお前。
天狗だよ、まあ歩いてたら。その帰り道にあるおもちゃ屋さんで、優しかったおばあちゃんは、注射に似ているという理由から、亀のぬいぐるみを。似てないんだよ、だから。注射を何だと思ってんだよ、おばあちゃんは。ちょっと下ネタの感じになってんだよ。全部。そのおばあちゃんが、他界してから、もう、3分。で、お前最近じゃねえよ。泣けよ、お前。もうちょっと泣けよ、お前。思い出にすんの早いよ。高いから、もう3分も、たったかい。だからなんでダジャレにしたんだよ。だからもうちょっと、泣け。思い出にしたって泣け。とりあえずカップラーメンができたので食べたいと思います。まず、じゃあ、カップラーメンと同時に死んだんかよ。お湯入れたと同時に死んだんかよ。大事な局面だよ、お前。カップラーメンを作んじゃないよ、お前。それでは、三村さんも、風邪などひかないよう、お体に火をつけて。気をつけんだよ。火つけちゃったら、危ないよ。これ惜しかったな。引くわ、風を足すっていうのはもう、風を足すって言ったら、俺はもう、難しい。スルーするしかなかったですね。あれはね、なんつったんだろう。1日1歩、3日で5歩。これは何？3歩だってことね。ほんとその歌で言うと、ね。ほんとはそっか、3歩だよ。3歩だよ。なるほどね。5歩じゃ、画家だろ。いや、それもおかしい。そこまで言ったらもう、わけやかね。もう、ボケのボケのボケぐらいになってるからね、それね。という。はい。次、最終決戦。はい。はい。早いね。今日な、あの、余談が多いからね。あ、確かに。懐かしくなっちゃってね。いろんな話しちゃったからね。そうだね。田中選手です。はい。ラジオネーム、島黒。うん。ひよこから田中裕二へ。ひよこってよ。ボケが10個入った。もうボケてるよ、もうその時点で。お前ひよこが。なんだ俺、何の用があんねん、ひよこ。大事な用事があるのかな、本当に。手紙書くんだぜ。ひよこは、どうやって書いてんだよ。いいですか？はいはいはい。ピキッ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 。田中さん、こんばんは。生まれててじゃねえんだよ。今生まれたろ。なあ、からかってすげえな。生まれて最初に俺に手紙。どういうひよこ、それ。田中さんは僕たちのことをどれぐらい知ってますか？いや、どれぐらいだってわかんないけど、そりゃ。ひよこは、まあね、知ってるは知ってるよ。僕たちの多くは、うん。黄色い毛でカチューシャをしていて、酔いと負けの歌を歌ってます。違うわ、三輪清だろ、それ。三輪清、黄色い毛でひよこじゃねえよ、あれは。しかし、他の世界で活躍している仲間もたくさんいます。あ、そうですか？スヌーピーの友達のやつ。あ、ウッドストックなら、もうまたひよことちょっと違うんだけどな、あれ。人生いろいろとかいう曲がヒットしたやつ。島倉千代子だよ、ひよこじゃねえんだよ。千代子だよ、あれは。ドンガバチョなどを済ませてるやつです。え、なんでそれわかん、ドンガバ、なんだ、どれだ、なんだ、それわかんない。え、僕たちは大人になると、ニコゴリになれます。ニコゴリになる、ニコゴリになるって何よ。どういうことなのよ。特徴は、鶏か。鶏を言いたかったのか。特徴は、頭に赤く大きな、武坂直政。だから、まずね、滑舌が、トサカね、トサカ。滑舌が悪いから。ほんとに。むさかな、むさか。全然言ってる意味わかんない。そして、喘ぎ声です。喘ぎ声じゃねえよ。泣き声だろ、普通に。この声は、言語によって表現が違うんです。あ、そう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 ね。日本では、コケコッコ。そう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 。英語では、おいやす。おいやす。喘ぎ声で、だから、クックドゥドゥドゥだろうがよ。僕も早く大きくなって、田中へのクリスマスチキンになりたいです。いや、なりてえのかよ。おかしいな。お前それは。田中さん。はい。僕たちを見つけたら、喉をゴロゴロと鳴らしてください。なんで喉ゴロゴロ鳴らさなきゃいけない。どういうことなの。猫じゃねえからな、俺は。いやー、難しい。なんで、ね、ドンガバッチョがどの子って言うの。ひょっこりひょうたん島です。ああ。何どういうこと。ひよこで。あ、ひょっこりか。ああ、もうそれは難しい。ここは言ってほしかったね。すごい。それしたらもう俺はもう。完璧だったな。すごいな。ひよっこりだよって、そういうことか。うん、島倉ひよこまでしかわかんなかったな。あ
ひよこからの手紙を想像すると面白いですね。面白いね。いや、これネタ面白いね。これネタがね。殻から出てきて、急にペンを。急に持ってさ。田中さん相当なひよこだね。ね。ね。ちょっと体斜めってますね。さあ、三村選手。はい、最終競技です、うん。ラジオネーム、半月に一人の逸材。結構すげえ。言うな。小泉京子さんから。あら、きょんきょん。サマーズ、三村さんへ。いいな。嬉しいですね。ね、僕が10個入った手紙です。うん、はい、三村さん、こんばんは。こんばんは。小泉京子。はい、通称、きょこんきょこんです。きょんきょんだよ。きょこんきょこんはやだよ。ファンとしてやだよ、きょこんきょこん。三村さん、あなたはまず私に謝るべきことがありますよね。うん、ありますか？そう、あなたはネプチューンのホリケンさんの結婚式で、酔った勢いで、私の頭をビール瓶でぶん殴った。そう、違うわ。叩いてないわ。少しお尻を触ったんだよ。それはね、話題になりましたよ、これ。これはひどいですよ、本当に。あ、違った。私のお尻を触ったんでしたね。でも私、三村さんのファンだったんで、怒ってはいませんよ。それはありがたい。その証拠に私のお尻の三村さんに触られた部分は、あの日以来一度も洗ってません。洗えよ。しかも直接じゃないから、余計洗いなさい。そんな三村さんに今日は改めて私のことを知ってほしいと思います。はい。私がデビューした1982年は、うん、数多くのアイドルがデビューした、うん、鼻くその82年組って。鼻の82年組だよ。鼻くそじゃないよ。同期にはヤックン、モックン、フックンの3人組クソガキ隊がいました。渋ガキ隊だよ。なんで全部クソがついちゃうんだよ。私がブレイクしたのは5枚目のシングル真っ赤な女の子でした。まあ合ってるんじゃねえかな。真っ赤な女の子ですよね。この歌は彼氏と海にやってきて、うん、サメに噛まれて全身が真っ赤で血が染まった女の子です。そういう話じゃないよそれ。なぎさのハイカラ人形と被って、なんか、違うわ。違うわ。真っ赤な女の子はもうちょっと清潔な歌だよ。清潔な歌って。清潔っていうか、サメの歌もいい歌だよ。ではない。そして、初めてオリコン1位を取ったのは9枚目のシングル。なぎさのハイカラ人形。そうそう。この歌はハイカラなパーティーで野坂昭如と殴り合う大島なぎさの歌です。大島なぎさの渚のハイカラじゃないよ。海の渚の人魚の歌ですよ。私は人魚っていう乙女の歌ですよ。それと私が作詞した91年発売の歌は売り上げが100万枚を超える大ヒット曲になりました。うん、タイトルはミリオン取れてよかったです。あなたに会えてよかったんだよ。最初から予言者か。ミリオン取れてよかった。そうだよね。予言者の。あと私は女優としても活動しています。うん、最近では NHK の朝ドラ、あまちゃんで、主人公の能年玲奈ちゃんの母親役を演じました。やりました。やってねえか？やりましたよね。真っ黒な仮面をかぶり、レナちゃんとライトセーバーで戦う私が、I'm your mother と告白するシーン。そう、だからスターウォーズは、あれなんだよ、あの人だよ。真っ黒な仮面の人だよ。スターウォーズのあれだよ、真っ黒の人だよ、それは。何を言ってんだよ。なんだよ、真っ黒な人って。なんか、ウォーズマンみたいな。なんか。ダースベイダーだよ。そうだ。うっせえですって。それでは三村さん、また会う機会があったらよろしくお願いします。はい。あ、あと私のファンとか言ってるそのこのクソチビ片玉野郎にもよろしくな。田中さんだよ。あ、出てこねえ、出てこねえ。ダースベイダー。ダースベイダーがなんで出てこない。ああいうの出てこないね。ね。ウォーズマンの方が出てこない。ウォーズマンがね。火曜じゃん。爆笑問題カウボーイ。
さあ、ということで、真冬のツッコミ祭り、はい、ね、サマーズ・ミムラが、スター・ウォーズ一回も見たことないってことが判明しまして。ダース・ベイダー知ってるけども、俺わかんねえんだ、あのカエルみてえな、あの白いやつ。あいつの意味がわかんねえって。あれ誰でしたっけ？いや、だから誰、ストームトルーパーって戦闘員。戦闘員。いっぱいいるんですよ、兵隊。いっぱいいる。あいつの、すげえフィギュアとかをありがたがってる人が。いや、あれはだからもう、スター・ウォーズを象徴する。マニアだよ。うん、マニア。でもすげえ人気ある。なるほどね。ヨーダとかわかんの？ヨーダはわかる。だから、登場人物大体わかってるんですけど、うん、ストーリーが全然わかんない。ライトセーバーもわかるし。るね、もしかしたらみんなで仲良くやってる話かと思った。なんとなくわかるし。ウォーズで大体わかる。ウォーズマンね。結果、いきますか。結果発表、はい、なんと田中さんが37点ですね。はい。合計。ほう、何回やって ?4 回やって。4回やって。やべ。三村くん。はい。32点ほらー、田中さん勝利。やりましたー。もうほらー、なんか、何にも言葉が出てこないの象徴しちゃったみたいな。お前ほんとやばいぞ、ね、本当にお前の出なさは。だってもう真っ赤な女の子って言われた時に、俺、生理の話が出てきた。ひどいよ。ひどいよ。ひどすぎるよ。ええ、そっちのがキョンキョン怒るわけ。サメよりひどい。触られるよ。ああ、そっちが本当に。それを打ち消すのに大変だよ。清潔な歌って。そんな歌ってお前が一番不潔なこと思ってたってことそう、思っちゃったから清潔な歌って。清潔って言っちゃったね。何なんだよ、それ。さあ、それでは、カブ、はい、大穴予想行きましょう。はい、ペンネーム、はい、今にいてろ、どっか。番組中、大竹さんの話題が一度も出ず、うん、その代わりに、つぶやきしろうさんの話に、花が咲く。うん、ああ、でも、その通りだった。でも、大竹の話も、まあ、でも出てはいたからね。うん、大竹は出た、ね。でも、つぶやきの話はもちろんなったからね。うんうん、結構いいですね。大堀めぐみさん大好きね、向かいをどうですか、うん、田中さんと三村さんのファッションが、うん、帽子、赤いパーカー、ジーンズ、白いスニーカーと、まるっきり同じ。ちょっと近くて、怖え、怖え、あぶね。赤いパーカーあってた。田中さんあってました、ね。赤いパーカー、俺。うん。で、俺、寝るシャツで。でも、下は T シャツ。帽子は車に置いてきた。俺も車に置いてきた、帽子は。ああ、じゃあ。帽子、キャップはかぶってた。あ、でも俺、今日はジーパンではね、三村ジーパンなんだよ。白いスニーカーは田中あって。白いスニーカー、俺。この T シャツいいな、三村な。いや、お前、ほんと、おう、行くさ。じゃあ今度送ります。うん、この T シャツ。帽子くれよ。帽子も送ります、ね。はい、タイタンの方に。この T シャツいいわ。ウィスコンシン。AKB の大谷静香さん激推しネーム、立て玉木。うん、三村さん宛てのボケが10個入った手紙で、最初に読まれるのが、ヒロミさんからの手紙。惜しいねー。でも本当あったね。2回目かな、これ。2回目ぐらいなんだな。ヒロミさんからの手紙。2回目。2回目だったね。うん、結構。なかなかいいと思う。だからみんなこれは本当に予想してるわけですよ。すごいな。結構だから読まれるんですよ、その辺がね。ただまあ、太田さんのボケに対して突っ込むのなんて俺初めてでしょ、これ。いや、まあ、太田さんのボケじゃないけど。ああ。いや、初めてじゃない。じゃない、別に絡んでる。絡んでる。いやいや、漫才っぽくさ、こうやって。まあね。あと、うん、俺は新鮮でしたよ。ただね、あとね、君ら大体一緒になると別に、二人でさ、うん楽しくなっちゃって、騒ぎ出すから、もうボケツッコミじゃないよ。そうなんだよ。インタロとかで。ぐずぐずの親父が二人でやってるだけだただ大田さんが三村を押すとか。何してんだよ今違うだろぐらいのはあるけど、うん、要は言葉のボケでどうのみたいな、ね。もうダメだ。そういうのは君ら一切ないから、ね。全然なんか構成とかできてないもんね。できてないもんね。ね。そう。で、もう、大竹はそれをもう傍観してるだけだ。メガネ開けてるだけだ。それね。また始まったぐらいだ。そうそうそう。もう一回ってあれだな。特大号だから、ほら、うん、一回さ、TBS でさ、やったじゃん。ね、あの、俺らの番組。様。全然数字取れなかったやつ。バック様がね。なんかね、テレビでこう共演するとあんまり相性良くないんですよ。何なんだろうね。だから、違うんだよ。俺が悪いんだと思うんだよ。数字は俺落とすタイプだから。悲しいな、だから、何なんだよ、ね。お前らで3人で最初始めといてくれ。なんだよ、それ。こっそり来るで、ある程度、ワンクール、ツークールぐらい終わって、定着した時に俺が、入ってくるね。そこで下がり始めたらすげえ泣いちゃうよ。泣いちゃうよ。泣いちゃうよ。泣いちゃう。はい。
ということでね、今日は念願のサマーズ、ね、面白かった、三村さんをお迎えしてやりましたけど、うん、久々だったよね、興奮しちゃいました ね、汗かいたもん、ね、汗かいてこんだけ一生懸命突っ込むの最近ないっすね。そうだよね、なかなかない、そうだよね、はい、ということでございまして、全ての宛先郵便番号 107-8066 TBS ラジオ火曜ジャンク爆笑問題カーブイ、イメールのアドレスは爆笑アットマーク TBS.CO.JP です。太田さん、明日は、明日水曜ヤンクジャンク、山里亮太の不毛な議論です。なんだよ、みんな突っ込めよ、お前、俺が茂木さんやってんだからよお前さ、スルーすんなよ。そう、大竹だよそれ、いいとものあの特大号の。ちょっと待って、大竹くん、大竹くん、あ、茂木さん、あの時一番辛かったの俺だよはい、ということでサマーズの魅力でした。